僕はあなたを思うたびに一番直に永遠を感じる。僕があり、あなたがある。自分はこれに尽きている。僕の命とあなたの命とが、よれ合い、もつれ合い、溶け合い、混沌とした始めに帰る。すべての差別権は、僕らの間に価値を失う。僕らにとっては、すべてが絶対だ。そこには、世に言う男女の戦がない。信仰と経験と恋愛と自由とがある。そして、大変な力と権威とがある。人間の一端と多端との融合だ。僕はちょうど自然を信じきる心安さで、僕らの命を信じている。そして、世間というものを蹂躙している。頑固な俗情に打ち勝っている。二人は遥かにそこを乗り越えている。僕は自分の痛さがあなたの痛さであることを感じる。僕は自分の心よさがあなたの心よさであることを感じる。自分を頼むようにあなたを頼む。自分が伸びてゆくのはあなたが育ってゆくことだと思っている。僕はいくら早足に歩いてもあなたを置き去りにすることはないと信じ安心している。僕が活力に満ちているようにあなたは若々しさに輝いている。あなたは火だ。あなたは僕に古くなればなるほど新しさを感じさせる。僕にとってあなたは神奇の無尽蔵だ。すべての枝葉を取り去った現実の塊だ。あなたの接吻は僕に潤いを与え、あなたの抱擁は僕に極人の滋味を与える。あなたの冷たい手足、あなたの重たくまろい体、あなたの輪廓のような皮膚、その四肢胴体を貫く生き物の力。これらは皆、僕の最良の命の糧となるものだ。あなたは僕を頼み、あなたは僕に生きる。それがすべて、あなた自身を生かすことだ。僕らは命を惜しむ。僕らは休むことをしない。僕らは高く、どこまでも高く、僕らを押し上げて行かないではいられない。伸びないでは、大きくなりきらないでは、深くなり通さないでは。なんという光だ。なんという喜びだ。